Yeah.
い勝負でした。本当にもうこれどちらが勝ってもねいいと思います。どちらが勝っても悔いがないこのいい試合を最後はハンズアップで、行いたいので、じゃあリュウさんハンズアップの方相談で決めてもらってお願いします。いいですか、すいません、バトル悪くってあ、じゃあ相談中なんですけども、はい、ね、こういう風に、ね、バトルを開くことももちろん意味がありますので、ね、皆さん今度からどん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 、フラットライン結構バトルとかやってるんですか、出ますかね、あ、ちょいちょいやってるんで、まあ、バトルもまたショーケースと違って別の面白さがあると思うんで、どんどん N の子もね、どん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 、こういう機会とか、楽しい機会でもいいんで、どんどんバトルを参加してみたら面白いんではないでしょうかということでね。ちなみに、あ、まあ商品は先ほどで分かそうなので、まあ、少々お願いします。はい、ということでね、つなげつなげというこの感じでよろしいでしょうか。そうですね、まあ、お互いやっぱアフターパーティーということでね、こういう機会にどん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 、まあ、DJ タイムでも全然いいんで、N の人もフラットラインの人もお互い紹介し合って、でこの今度からどんどん、つながりを深めていってくれたらいいなと思います。はい、ということでジャッジの3人の、厳選なる審議によって決まったようですので、さあ、リュウさんのハンズアップで決勝の勝ち上がったチームを決めたいと思います。皆さんシャッターチャンスですよ、シャッターチャンス、止めていきたいと思います。ドラムロールとか、あーもうやっぱヤンさんもうバトルジャッジとしてはい、ということでいきます。さあこのね勝負を制したのは B チームの三木之助、京介、ルイカ、はたまた A チームのゆうや、あんちゃん、りょうまか、いきましょう。3、2、1